トマトの塩昆布和えを作ります。トマトはヘタを取って食べやすい大きさに切ります。塩昆布大さじ2、菜種油大さじ1、崩さないように慎重によく混ぜ合わせたら完成です。いくらでも食べれちゃいますよ。火を使わないから暑い日でも楽ちん。